みなさんこんにちは。布団が吹っ飛んだ。えっと笑いが少ないけど前説の人は何やってたのかな。いねえよ前説なんて。次笑わなかった人は粛清対象なので気をつけてね。開始早々サンディカリズムを作り上げるな。ちなみに笑ったとしても未来に希望を持っているので粛清対象です。ポルポトかな。今回はバトルパス報酬の一つ GTX690 を使うよ。それってグラフィックボードじゃないのか。この世界ではグラボも劣気とした武器です。土地狂った世界観。あ、わかった。表記はグラボだけど中身は別みたいな。いいえマジでグラボを発射します。全く意味わかんねえよ。私はてっきり報酬としてマジでグラボがもらえると思ってました。そんなわけねえだろ。届いたら私の家の冷蔵庫に取り付けるつもりでした。何のグラフィックが上がるんだよ。中のスーパーカップがハーゲンダッツに変わると思ってました。もしそうだとしたら技術進化はすごいけどグラボではない。一戦目は KDX で使っていきます。もう一種類のミサイルはハキスワです。バトパ報酬で固めたミサイル編成だな。 GTX は装填時間が長いけど効果力、速度と火力が上がったグラバみたいな感じだね。だけど装填時間はグラバより少し長いよ。速度に関しては X51 よりちょい遅い。結構早いんだな。では準備が整ったので行きましょう。マップは嵐、波で艦砲が吸い込まれやすく遮蔽物も少ないので駆逐艦には不利なマップですね。今回も突撃するしかないのかな。このマップで一番ダメな戦術。少なくとも味方空母の支援を受けないとね。敵に空母がいなければいいな。いやこのマッチングは勝てないですやん。数もそうだけど艦種も絶望的で草。相手にはバランスが整った編成でこっちは成人病みたいな編成。栄養バランスが悪いって言いたいのね。ちょっとうまいこと言えたのかな。お前まだ余裕あるだろ。マリサ人間はね、極限まで行くと振り切れるもんだよ。違った、極限まで絶望してるだけだった。多分索敵先にしたから勝てるとかそういう次元じゃない。なんなら敵の索敵ってたしな。どうやったら勝てるんだよこんなもん。字幕めちゃくちゃ余裕じゃねえか。今間違ってヘリボタンを押したせいでミサイルのタイミング逃しました。初手からミスとか終わってるだろ。まだ発見されてないし数も劣勢だしゲリラ戦術しかないね。最新の駆逐艦をベトコン式に扱うのはどうなんだ。そして奥の遮蔽物に隠れられました。リデルもベトコンが操作してるのかな。いろんな船にベトコン乗船しすぎだろ。では相方のリデルの方を狙いましょう。さっきのリデルとコンビかはわからんだろ。多分彼がツッコミの方ですね。漫才師だったのかよ。逃げ星すぎてミサイルは射程外な模様。ちゃんと射程は把握しとけ。もう一人のツッコミの方が出てきて射程内なので狙います。ボケはどこ行った。彼らはおそらくトリオですのでツッコミ二人です。東京03みたいな感じだね。あれはボケが二人なんだよ。違うよマリサ、東京03はボケ、ツッコミ、サイコパスだよ。勝手に豊本をサイコパス扱いすな。豊本と断定してるのもおかしくない。それ以外ありえなくないか。偏見がすぎる。そして気づけばかなり絶望的な状況です。巻き返し不可能な状況でくさ。強いて正気を上げるなら味方の潜水艦が随伴してくれてるところかな。正気の小ささがくまむしいか。ないに等しいじゃねえか。逆にあると思ってんの。あるわけないですよね。しかもこっちは敵空母も見つけていない。あ、いたわ。今の発言の訂正速度はドラえもんのタイムマシン並みだね。味方潜水艦も疑問符出てましたよ。大丈夫、私も自分でよくわかってないから言ってることが認知症患者のそれ。先ほどから味方さんは私と同じ敵を狙ってますね。キルスティーラーかな。援護してくれてんだよ。実はこうやって歩調を合わせてくれる味方はマジでやりやすい。効率よく撃破できるしな。ただ私は空母が射程内に入ったので狙いを変えます。歩調合わせろや。ここで空母を撃破して敵の攻撃力を半減させる狙いです。正しいっちゃ正しい。おい潜水艦、狙いを合わせろって。お前が勝手に狙い変えたんだろ。私は B 型なんで自己中なんですよ。今すぐ地球上の B 型に謝れ。せめて日本人だけにして。何言ってんだ、世界中の人々とゴリラにもだよ。ゴリラに至っては全員 B 型ですが。何言ってんだ、全員 B 型は西ローランドゴリラだけだ。なんでそんなこと知ってんだよ。西ローランドゴリラは全体の 90% だけだぞ。ゴリラガチぜいマリサ。実際は東ローランドゴリラに O 型もいるし、マウンテンゴリラは A 型と O 型のみで B 型はいない。安直にゴリラ語るなよ。知らなかったマリサにゴリラに関してうるさい設定があること。ちゃんと原作把握してないお前の落ち度だな。いや私出演者なんですが、だいぶ前線を押し上げてきました。潜水艦の体力そろそろヤバそうだな。待って、これ味方いなくなったら一人になるやん。私を盾にしていいから隠れててほしい。まあお前は盾くらいしか役に立つことできないからな。え？ということでシュプルムゲッチン。ちなみに敵潜水艦は味方潜水艦がやってくれた模様。この味方さん有能すぎだろ。多分この人が味方じゃなかったらとっくに沈んでる。まあお前もすでに死にかけだけどな。ベリーキー相手の時はレーザー誘導のミサイルじゃなければやりやすい。というとベリーキーは3ロッドのミサイルが1枠だからね。つまりミサイル1回ごとに着をたけば当たらないんだな。つまりはこんな感じですよ。着間に合わなくて食らってるじゃねえか。まだ浮き輪に空気入れて船にくくりつけとけば沈みません。それでなんとかなるわけないだろ。そしてこのように火力で敵を一気に追い込めます。魚雷迫ってきてますよ。魚雷回避急げー。ふう、間に合った。まだ3本来てますがね。魚雷迎撃急げー。ごめん魚雷4本だったわ。よくやった、お前がいたからこの艦隊は勝てる。これが我が祖国の伝承にある。文語体を粉々に噛み砕いた後拡大解釈すな。そして見事魚雷命中。撃たれた側が見事はおかしいだろ。こいつに関しては迎撃しないとマジヤバい。十分魚雷1本で沈む体力だしな。味方さんが褒めてくれました。素直に嬉しいやつ。お礼言っとかなきゃね。ありがとうと。
よくわかんないけど、今人生で一番言葉にならないを理解できてる瞬間だと思う。お前マジでねえわ。もうどうでもよくなったし浮上するわ。お前のこと地獄で指摘裁判にかけてやるよ。めっちゃブチギレててくさ。さすがに謝っておきましょうかね。届かぬ思い。ひっくり返せはしなかったけど、いい試合できたと思う。結構熱い戦いではあったな。特に味方潜水艦はナイスプレイだったので高評価をしときました。ですので視聴者の皆さんもこの動画に高評価お願いします。好きあらば最速。次はタイプ96で使っていくよ。潜水艦とか珍しいな。どうせならグラボが空飛ぶ瞬間見たいじゃん。世界一戦目グラボの話してなさすぎだろ。動画の趣旨がグラボなこと完全に忘れてました。ふざけんな。潜水艦だとミサイル目線が見られるからね。どうせならみんなそこが見たいでしょ。まあ確かに気になるとこではあるな。ということで私が銀座系の夢を叶えます。自分が銀座系の代表だと勘違いしている盲言者。ということで接敵までカット。まずはタイプ58ですね。数字上だと私の方が多いので撃沈します。陰謀論者もドン引きの謎理論。浮上しながら魚雷全弾発射。続けて YJ 対艦ミサイル発射。今回は YJ を持ってきたんだな。装填が早くて火力もそこそこあるからね。おとりミサイルとしてかなり優秀。敵がサフをたくまで YJ だけ連射って感じだなと思ったけど、じれったいのでグラボ発射。戦略性ゼロ。どうですかこの姿。ここまでかっこいい戦闘シーンもなかなかないのでは。ただひたすらにシュールですが、ちなみにエフェクトは核ミサイルと同じです。グラボの何が爆発したらここまでなるんだよ。グラボの材料として核物質が使われている常識をマリサは知らないのかな。世の中のパソコン危なすぎだろ。そして一隻沈めることができました。グラボに沈められたって言っても本営は信じてくれなさそう。続いては連敗。対空硬いけどグラボは通るかな。ちなみにこういう癖が強い高火力ミサイルはタイプ96なんかとかなり相性がいいです。というと、こいつの特徴はミサイルが2ロッドに枠なところ。つまりは別種のミサイル乗せてても敵は区別がつかないよ。両方とも2ロッドだから表示の仕方は同じってことか。その通り。だからおとりミサイルを撃ちまくって敵の着の使い方を見てから本命が撃てる。通常ミサイルだと思って着を使わなかったら実は核なんてことになるんだな。っていうか今更だけどどういう原理でグラボ飛んでんの。マリサグラボには冷却用のファンがついてるのわかる。そりゃ当然ついてるよな。そういうこと。どういうこと？マリサそんなに理解力なかったっけ？わかるやついねえだろ。つまりはヘリのローターの代わりが冷却ファンなんだよ。思いっきりジェットエンジンでしたよ。あれはあくまで推進力を得るためです。空中を舞う機構自体は冷却ファンにあります。だとしたら冷却性能化け物だろ。どんな高負荷にも耐えられるグラボ。それが GTX690 なのだ。勝手に案件は地面な。ちなみにロケットエンジンの燃焼用に見えるこの炎は、実は発射でなく高負荷に耐えられなくなって爆発して飛んでいってるだけです。冷却性能足りてねえじゃねえか。あと今お前ミサイル外してなかった？もう少しエイム力を鍛える必要がありますね。ロックオン式の武器まで外してるとか終わってるだろ。いやこれは伸びしろです。追尾型ですら外すとこのどこに伸びしろがあるのか。次はドンスコイ。潜水艦は尺を高せれば確定で当たるので大チャンス。どんどん YJ で牽制していくよ。潜られました。知ってた。そんなに私のグラボが怖いか。当たり前だろ。これ当たっとけばお前のスペックも上がるって。これスマホゲーですが。いや潜水艦の性能が上がるって意味。余計意味わかんねえよ。浮上したはいいけど装填間に合ってない。装填速度に関しては弱点だな。しかし着を焚いたのでまたとないチャンス。グラボ発射。地面だけ見るとマジで間抜け。はい、グラボ着弾前に沈みました。かわいそう。あと取れ高になるとしたらジェラルドか。せめて戦火って言っとけや。牽制用の YJ 発射。グラボの装填はまだだな。装填完了次第急いで発射したいところ。着たくのを待たないのか。空母の場合は AI 操作が多いから適当に撃っても結構着たかないよ。なるほどな。特に相手は対空弱いアメリカ空母だからね。動物に例えるとハリネズミみたいな。めちゃくちゃ鉄壁の防護じゃねえか。はい、本命のグラボ発射。本当にシュールな画面。ちなみにこれ撃つたび2時間のコンピュータのスペックがゴリゴリ劣化します。致命的欠陥すぎません。逆に相手の様々な制御力は飛躍的に上昇します。デメリットしかねえじゃねえか。しかし敵の素早さが1段階下がります。ポケモンじゃねえんだよ。あんまり撃ちすぎると着を焚いてもミサイルがまっすぐ向かってくるようになるから気をつけようね。グラボ一つで性能上がりすぎじゃない。ということでいかがだったでしょう。 GTX690。 皆さんもパソコンに取り付けてみてはいかがでしょうか。そういう話じゃねえんだよ。今回の動画はここまでです。よかったらチャンネル登録していってください。それではご視聴ありがとうございました。